素直な人が伸びるっていうのは大正解なんですよ。じゃあ、素直かどうかって、その人の特性ではないんですよ。常に反抗的な人っていうのは、何に対してもチッチチッチ言ってるかっていうと、そんなわけないじゃん。さやかちゃんだって、僕やお母さんには素直でしたよ。お父さんや学校の先生にはめちゃくちゃ反抗的だったわけじゃないですか。じゃあ、この差って何なのっていうと、自分のことを理解してくれてる人、あるいは理解しようとめっちゃしてくれてる人に対して人間って素直になるんですよ。自分のことって何も分かってないし、分かろうともしてないけど、上から押し付けてくる人に対して反発するんですよ。まさにそれがマネジメントっていう立場で言うんであれば、当たり前だけどその人のことをめっちゃ理解しようとしないといけないし、なんだったらその人以上にその人のことを理解しようとした瞬間に、それが相手に伝わったら、嫌でも動機づけが、じゃあこの人男にしようとかっていう話にもなったりとか、あ、この人だったら信用できるかもしれない。じゃあ一緒にやろうってなるわけで。素直な人がいるわけじゃなくて、そう。同じ方向を向いてくれる人に対し人は素直になる。そうなんです。